リハーサルいつ始まるの？リハーサル始まらないですね。始まらない。あ、もう吐きそうするかどうしよう。閉めたい。閉めたいです。2時間押してる。2時間で終わるものが2時間押してると完全にトラブルです。お店の設備の問題ですか？です。ちょっと怒ってます。All I need to get by, man. No method too calm. I orchestrate such a fuse bomb. Baghdad bars. He spit, but be too calm.大阪で表彰式やるんですか？表彰式やりますよ。表彰式をやれるまでに持ってったんですよ。規模も売り上げも全てを。ホストたちは何時に来るんですか？16時半に会場で17時スタート。あと1時間です。え？今まだリハもできてない。勘弁してください。勘弁してよ。やばいって。実際の映像の宣材写真が違うかったみたいで。いや、もう無理っすよ。マジでこれ。いや、もう変えようがない。今のタイミング。どうしましょう。忘れたいでしょ。真っすぐ飛びたいです。真っすぐ飛びたいです。なったリハーサルやるんですか？やってください、みこさん。いや、僕は別に待ち遠しくて言ってるわけじゃないんですけど大丈夫なのかなって聞きたいのはこっちですよ。 S は全部順番。あ、ただちょっと途中で位置入るんですけど、よく位置がだから何もない時用の。あ、そうです、そうです。体系的な感じです。はい。リハーサルいつ始まるの？リハーサル始まらないです、これ。始まらない。できない状態で本番行くんですか？じゃないと、もうさすがにこういうのも押してるんで。今何のトラブルがあるんですか？取り込みがすごい時間がかかってしまっている。取り込みっていう、あの映像の取り込みですね。これ流すため、うん、あ、もう吐きそうするかどうしよう。閉めた。閉めたいです。俺もでも前回そうやった。上半期の時洗剤間違えて大揉めした。めっちゃ謝ったけど。あ、レンさんいるじゃん。あ、そうです。決まってますね。バカにしてました。珍しいですね。そうなんですよ。ネクタイも閉めちゃう。おはよう。やばいっす、やばいっちゃうんけ。やるから。ちょ、尾藤さん。やばいよこれ、尾藤さん。いや、表彰式前にすごい機嫌悪くなっちゃったんですよ。なんか広報のやつタメ口使ってきて。あ、もう喋ったんですか？喋りました。なんか広報のやつと一回電話しろっつって、うん、なんか写真が違うって聞いたんですけどみたいな話したら、なんかめっちゃタメ口で偉そうな感じで来たんですよ。なんかイライラしてきて、お前なんでタメ口なんっつって、うん、揉めてます今。でももう変えられないらしいですよ。運営が悪いです。舐めてる、すべて大阪は。大阪舐めてるよ。甘いこれもう。本当に申し訳ございません。まあ、広報の人は後でまた話すと思うんで、はい、別によろしくお願いします。何を言ってるの？何を言ってるの？シエ！何を言ってるの？シエ！先輩やね。大丈夫だよ。めちゃくちゃいいじゃないですか。ゼロ。いいか。何が文句？いいか。何が文句？おいで。ジャルカン、おやろいください。僕もプライドもあるんですよ。で、あんなん言われなかった。まあ、今月結果出して、で、逆に何も言うなくする状況を作る。
本当に申し訳ございません。まあ候補の人は後で多分話すと思うんで、別にいいよ。入ってるの。あ、今社長会長に遊んでいた。ああ、そうです。そうです。あ、蝶ネクタイが可愛いですね。いやそうなんですよ。表彰する人なんで一番真面目な服装がいいかなと。誰よりも真面目な服装をしてる。ウェツキングループして最後喋ることをしたから、ちょっと最後喋ることをしたから、連がしてないですけど、確かに。でも大阪は大阪でやるっていうグループはあんまりないかもしれないですね。ああ、そうなんですね。まあその規模感の東京のグループがまずあんまないかもしれないです。え、王子今日勝つんですか、男子は。僕そうですね、年間2位です。2位なの。はい、南くんが1位なんで、僕はもう2位の男なんで。2位なの。2位です。めっちゃ雑魚なの。何この売り上げ。バカだか1000万ぐらいの覚えしてるわ。お前男の売りです。全員オッケー。メンタル弱者どもが。今年はもう1位です。今いい思いをさせてあげようかなって勝負。はい、はい、じゃあどっかで一気にバーンと行く。まあもう絶対行かないと取れないんで、しっかり行きます。まだ入れないんですか、ホストたち。いや、もう入れちゃいます。入れちゃいます。映像のチェックで走ることになるんですけど、ちゃんと動くことを願って。え、みんなレッスンで、ね、エフェクトつけてください。今日営業終わりで来てるんですよ。そうです、まだ寝てない。僕はちょっと寝た。あ、寝たの。今日男女立つんですか。立ちますよ。10、指名10位も入ってるみたいですね。売上と10位。指名10位。指名10位。売上は、売上は3位。3位。ああ、でもそれでもトップ3なんだ。まあ軽くやってる。はいはい、軽くやってもいきます。現場で頑張ってくれてるか、俺らの仕事が。っていう、なんていうか、そのリスペクトの面をしっかり持ってるっていうような感じで伝えておきたい。あいつただの失礼なやつっていう誤解を生んだから、もう終わらせたくないなって。ああ、全然。なんか広報のやつ、タメ口使ってきて、今なんでタメ口なんつって、うん、揉めてます、今。大丈夫です。切り替え早いんで。解決しました。解決しました。どういう会話だったんですか。なんか僕がバーッと電話して、まあ、ちょっと失礼な感じ、失礼な感じだからタメ語で喋っちゃったんで、お前誰だと、そもそも別件の話からちょっと話がそっちにスイッチして、で、まあ、理解を深めたっていう感じですね。ただ映像はちょっと変えてあげれなかったのは心残りです。10枚ぐらいも僕、お酒抜けてないですね、5時間前まで飲んでたんで。2部で、オープンから3組です。おー、すごい。僕の席しかなかったです。大人気。ただしかし、もう始まりますって言って、だいぶ経ちますね。本番まであと何分ですか。もう、いや、もう言うてる間に30分以内には始まると思うんですけど。勇気まだ始まんないのこれ。もう間もなくです。いや、その間もなくをもうずっと聞いてんだけど、間もなくです、間もなくです。僕も結構何回も聞いてるんですけど、もう間もなく。本当に？なんかちょっと不
雰囲気出してきてるじゃないですか、真っ暗にして、うん、ただパソコンがフリーズしてこうなってるだけです。あ、そうなんだ単純に映像出せれてないだけなんです。完全にトラブルです。おー、お店の設備の問題ですか。です、ちょっと怒ってます。2時間押してます。2時間で終わるものが2時間押してます。そう、本当ならもうこの時間終わってる飲み放題になったんで、じゃあちょっとマイクで、マイクでお集まりの皆様、ちょっと時間が押してるんで、ドリンク系持ってなくてもドリンクちょっと飲み放題になったんで、ドリンクで飲んでください。あ、着きました。マジでちょっと長めに会場を撮れてよかったそうなんだ。Time roll, but it's alright. But it's alright. Hard days, hard nights. いやもうワクワクしてきちゃいましたね。もう今日の表彰会ほぼホワイトの人たち占めてましたね。そうですね、もう僕としては嬉しい限りです。自分のお店の子たちだけが喋ってるっていうのは、うん、だからまだ言えないことがいっぱいあるんですよね。そうなんですよ、すごいでかいのがあると。まあ、僕はね、もう広報活動でちょっと頑張っていこうかなと。また言える時になって教えてください。はい、その時はぜひ、はい、遅くまでお疲れ様でした、うん、早速なんだけど今日俺ブラック行くから、俺ブラック行くから。2部何ヶ月目？半年。2部って生活のリズムから作り直さないといけないから、まず全員の生活リズムを把握したいと思ってるの。それで今から俺をグルチャに入れてほしい。で今日2時に全員俺に LINE して、で今日の行動と今日の集客報告して OK。 はい、4時5時ぐらいに起きて今日の集客もう無理だお茶だって思った人間って過去何人ぐらいいる？手挙げて。2部ってそういうものなのよ。とにかく全員のワークスタイルから把握し直すから全員俺に報告するように OK。 はい、じゃあ頼みます。また現場でお疲れ。おはようございます。というわけで今日は一日よろしくお願いします。おはようございます。俺に組数ゼロって送ってきた人間、今日
今日一日が何もなく終わるってことを受け入れて出勤してきたってことなんだよな。何しにホスト始めたの？自分さ、はい、今日宅ゼロですって送ってきたじゃん。どういう神経してんの？バカにしてくれ。ええ、女の子の連絡見てる限りなんだけど、LINE が単純すぎる。